では定刻となりましたので出勤したいと思います。しゃべちゃん行ってくるね。行ってくるよ。これちょっとプレゼントあげる今から。はい、どうぞ。よし、はい。よし、さくらちゃん、さくらちゃん、さくらちゃんいいの？いた。じゃあな、入ってくるぞ。よし、じゃあな。